動戦士ガンダム水星の魔女最新情報第2弾が発表されました。新たに発表された世界観、主人公の設定、キャラクター、モビルスーツ、制作スタッフやその他の情報と個人の見解や考察などを動画にまとめたので、ぜひ最後までご覧ください。コンセプト、どんな作品か、宇宙世紀ものか。バンダイナムコフィルムワークスは6月17日、機動戦士ガンダム水星の魔女のティザービジュアル第2弾や物語のあらすじなど各種最新情報を公開しました。キャッチコピーにその魔女はガンダムをかけるが冠された同作は、機動戦士ガンダム鉄血のオルフェンズ以来となる記念すべき令和初のガンダムテレビシリーズになります。プロデューサーの尾形直弘氏によると、本作は宇宙世紀とは異なるアド・ステラと呼ばれる年号が用いられる世界が舞台で、新しいガンダムの物語として描かれます。第1弾の情報でモビルスーツのデザインからアナザーっぽいとは思いましたが、やはり宇宙世紀ものではなくアナザーガンダムシリーズということですね。尾形氏は宇宙世紀ではなく新しい世紀の新しいガンダムの物語で、テレビ放送は7年ぶり、日曜日の放送ということもあり、新しいファンを意識しましたと語っています。新たな時代軸としてアドステラが登場し、水星の魔女をきっかけとしてアドステラを広げていきたいとさらなる発展を誓いました。人気が出ればこの時代軸の続編も視野に入れているということでしょうか。作品への意欲を感じ取れますね。また今回新たに作られた年号アドステラですが、ステラはラテン語で星、惑星を意味し、アドはラテン語で何々へ、何々の方角へを意味するので、アドステラは星へ、惑星の方向へという意味が込められているのではないでしょうか。テレビシリーズに先駆けてプロローグが発表されているので、プロローグに関しては以前上げた動画で少しお話ししているので、そちらを参考にしてください。世界観、ストーリー。今作は多くの企業が宇宙に進出し、巨大な経済圏を構築する時代のアドステラが舞台となります。モビルスーツ産業最大手ベネリットグループが運営するアスティカシア高等専門学校に、辺境の地水星から主人公のスレッタ・マーキュリーが編入してくるというのがストーリー冒頭の説明です。驚くべき点は学園ものだという点ですね。テレビシリーズとしては初の女性主人公で、その上学園を主な舞台にした何から何まで異端の作品となっております。キャラクター、モビルスーツの紹介、主人公のほかベネリットグループとゆかりの深いキャラクター4人の紹介をモビルスーツとともに紹介していきます。キャラクター、スレッタ・マーキュリー。これまで主人公は女性とだけ明かされていましたが、名前はスレッタ・マーキュリーに決定しました。辺境の地水星からの編入生で、パイロット科2年、内向的な性格でコミュニケーション能力がやや乏しい、水星で開発されたモビルスーツガンダムエアリアルのパイロット。まさかの名前に水星がついているとは驚きです。一瞬どこぞの美少女戦士のように、みんな名前に星がつくのかと勘ぐってしまいました。まさか伝説的歌手のように学園祭で歌ったりするのでしょうか。ガンダムのキャラクターは名前の由来が意外と安直なことが多いので、内向的な性格からスレッタが由来ではないかと勝手に想像しております。徐々に成長して、たくましいパイロットに成長して、いずれは敵に水星の魔女と呼ばれ恐れられる展開になるのを期待しております。設定では水星が辺境の地とされているので、主人公は地方出身の田舎者扱いされてからかわれそうな感じがしますね。とりあえず眉毛でいじられることでしょう。ちなみに今の時点で一部ではタヌキの愛称で呼ばれ親しまれているようです。確かになんとなくタヌキっぽいですね。第1弾の情報解禁で女性キャラクターが主人公となることが大きな話題になりましたが、今回新たに公開されたティザービジュアルは第1弾と同様の構図ながら、主人公スレッタ・マーキュリーの服装が異なっており、その違いも物語に関わってくるということで、アニメ本編にて明かされる仕掛けとのことです。説明の中に、無垢なる胸に千空の光を灯し、少女は一歩ずつ新たな世界を歩んでいくという文章の記載がありました。これはティザー PV の第1弾にあった
エアリアルの胸などが赤く光っていたことが関係してくるのではないでしょうか。彗星からの編入生ですでにエアリアルのパイロットであることが表記されていることと、エアリアルが彗星で開発されたモビルスーツということから、プロローグではスレッタが彗星で初めてエアリアルに登場する場面が描かれるのではないかと予想しております。ミオリネ・レンブラン、容姿端麗、成績優秀な経営戦略科2年、学園理事長でもあるベネリットグループの総裁デリング・レンブランの一人娘。父親に対して強い反抗心を抱いている。初見では学園のアイドル的な存在で、成長していく主人公に次第に興味を持ち始めていくような師匠的な存在になるのかと考えましたが、父親に対して強い反抗心を抱いているという設定の部分から、ガンダムに登場する主人公を次第に妬むライバルになっていくのかもしれません。パイロット科ではなく経営戦略科という点も想像をはかどらせますね。今のところ専用のモビルスーツの発表もないですね。戦略家だからかもしれません。グエル・ジェターク、グループ内御三家ジェターク社の御曹司でパイロット科3年、荒々しい気性で熱くなりやすい。ジェターク寮のエースパイロットとしてその腕に絶対の自信を持っている。登場機ディランザ・グエル専用機、派手な色使いと装飾が登場者の性格を表しているように見えます。かなり主張強めです。専用機であるっていうことはディランザが量産機なのかもしれません。エレン・ケレス、グループ内御三家ペイル社が擁立するパイロット、パイロット科3年、ペイル寮の筆頭だが学園内の誰にも心を開かない孤高の人。スレッカに対して興味を抱く。登場機ガンダム・ファラクト、なんとなくバイアランに似ている気がします。シャディク・ゼネリ、グループ内御三家グラスレー社 CEO の養子、パイロット科3年、グラスレー寮を束ねる。ナンパでひょうひょうとした振る舞いの多い色男。学生ながら会社でも多くの実績を上げる次世代のグループ幹部候補。登場機ミカエリス、機体の色とデザインがプロローグに登場するベギルベウと似ていますね。パイロットのシャディクがグラスレー社の CEO の養子であることから、ミカエリスとベギルベウはグラスレー社製なのかもしれません。それぞれ量が異なるようなので、量による対抗戦もありそうですね。今回発表された情報では、キャラクターもモビルスーツもなんとなくレコンギスタっぽさを感じますね。これまでに発表されたガンダムは3機です。まだこの先も出そうですね。ディランザもガンダムっぽいと思いましたが、ガンダムか否かは今のところツインアイか否かというところみたいですね。主人公以外のキャラクターが登場したことで、なんとなくストーリーの輪郭が見えてきた気がします。ガンダム作品の場合は有名声優さんで固めることよりも、世界観、作品に適した声優さんを採用すべきだと思いますが、表情パターンを見たとき主人公の声は、個人的には内気なキャラのイメージでは水瀬いのりさん、ガンダムに乗り勇敢に戦うイメージでは結城葵さんの声で脳内再生されました。今後のキャストの発表が楽しみですね。学園ものの定番だと学園のマドンナ、傲慢なカマセイヌ、ミステリアスで裏の顔を持ち主人公の素質をいち早く見抜くキャラなど、様々なキャラの登場を期待しています。1年生の発表はまだされていないので、これからまだ物語は大きく広がっていくことでしょう。第1弾の情報では画像の薄暗さ、張り詰めた空気感から緊張感を感じ、戦いの前の静けさ、何かが起こる前兆をイメージさせるような、そんな印象でしたが、今回の情報は学園ものということもありますが、日常の温かい空気を感じるような、まるで真逆の印象を受けたので、正直戸惑い驚きました。不安要素、懸念すべき点、学園ものという発表はありましたが、戦争という要素がまだ発表されていないので、まさか学園の中で物語が完結しないよねと不安な要素があります。当然ながらガンダムは戦争を題材にするものなので、仮に学園日常系なガンダムだとしたら、そんなものを求めてるファンは少ないです。今のご時世、特に地上波放送だと戦争ものはやりづらいのかもしれません。戦争を助長する気かなんて言われるかもしれません。制作側も大変かもしれません。ですが、アナザーガンダムシリーズであることは発表されているので、SF、フ
フィクションであることを前提として戦争部分を描いていただきたいです。そもそもなぜガンダムが人気が出たかといえば、ガンダムは大人が見ても耐えうるものとして作られたからという要素が強いです。挑戦と冒険する姿勢は大事ですが、根底の部分をないがしろにするのは危ういと思います。学園パートが大半を占めるのか。過去のシリーズでも学園に通うシーンのガンダム作品はいくつかありますが、それらはストーリー全体から見ればほんの一部であり、本作がストーリーの多くを学園に費やす場合、懸念すべき点はズバリ、前半のストーリーがだれることだと思います。ストーリー展開や世界観の説明、全体の尺の都合など、制作側からすれば仕方ないことかもしれませんが、実際過去のガンダムシリーズでも、後半は盛り上がりを見せるも、前半だれてしまったせいで、前半で見切りをつけて視聴をやめてしまったという意見をよく聞くことがあります。自分自身途中で視聴をやめてしまい、後で後半盛り上がることを知り、DVD で見直すことになった経験が多々あります。今やコンテンツが多岐にわたった結果、数秒単位で見切りをつけられる時代。序盤に視聴者を引きつけなければ人気の獲得の維持は難しいのではないでしょうか。ですが、もしそのことをすでに計算済みだとしたら、プロローグの中で細かな説明やガンダムに乗るまでの経緯を描いていれば、テレビ放送してすぐにストーリーの本筋に入れるというプランかもしれませんね。もちろん毎回新シリーズのガンダム初登場シーンを楽しみにしている人もいるかもしれませんが、脚本について、脚本が発表された時、反応はかなり半々でした。本作のシリーズ構成、脚本を担当するのは大河内一郎氏です。大河内氏はこれまでオーバーマンキングゲイナーやアズマンガ大王、コードギアスシリーズなどに関わってきたアニメ界では有名な脚本家です。しかしアニメファンの中には当たり外れが多いといったイメージを持つ人も多く、実際に革命機バルブレイブなどは賛否が分かれる評価でした。特にロボットアニメを手掛けた際に癖の強い作風になることが多いと言われています。バルブレイブでがっかりしたから頼むぞという意見。G セリフルに似てる時点で期待はあまりできない。でも脚本が大河内さんだから楽しみという意見もあります。脚本は違いますが、同じサンライズアニメの境界戦記が思うより盛り上がらなかったこともあり、新作が期待を裏切らないかと作品の内容にナーバスになっている人も多いです。しかしコードギアスは学園ものと戦闘、緊張と緩和、それぞれとてもバランスよく構成された傑作だと思っております。コードギアスは一部はかなり学園ものの要素がありましたが、 R2 からは学園ものからかなり物語のスケールが大きくなり、大きな盛り上がりを見せてくれました。そういった前例があるので、そういう流れになってくれると非常に嬉しいです。ガンプラ情報。以前上げた動画で紹介した2体、発売日が決定しました。更新されたガンプラなどの情報を紹介していきます。HG のガンダムルブリスとベギルベイの発売日が決定しました。発売日が2022年8月。価格は両方とも1760円です。ちなみに HG のガンダムエアリアルは発売日が2022年10月予定。価格は未定です。SD ガンダムのガンダムエアリアルも発売日が2022年10月予定。価格は未定です。ロボット魂のガンダムエアリアルも発売日が決定しました。発売日が2022年11月。価格は7000円です。ロボット魂はガンプラ、設定が以上に丸みがある女性的なシルエットに仕上がっています。ガンプラとはまた違った魅力がありますね。また一番くじも11月中旬に発売が決定しております。発表されたガンプラモビルスーツを見て思うのは、先ほど不安要素を話しましたが、これまでに発表されたモビルスーツはいずれも魅力的なものが多いんですよね。このモビルスーツがどのように動き、どんな活躍をするのか結構楽しみです。個人的にはエアリアルとファラクトがかっこいいと思います。エアリアルはごちゃごちゃせず洗練されたデザインだと思います。シンプルなデザインなので乾燥、バージョンアップなどの伸びしろがあると思うので期待しております。過去最大級のガンダム総合イベント。また今回の発表会では機動戦士ガンダム水星の魔女を軸にしたこの夏行われる
ガンダム関連イベントやタイアップ企画についても情報が発表されました。ガンダムネクストフューチャーについて、ガンダムネクストフューチャーはガンダムシリーズのテレビアニメーション最新作機動戦士ガンダム水星の魔女の放送を記念し、次なるガンダムの未来を目指して各地で行う過去最大級のガンダムイベントです。ガンダムファンにつながる3つの企画を軸に行われます。ガンダムネクストフューチャーリンクザユニバース。世界の実物大ガンダムの立体像3体と横浜の動くガンダムがリアルタイムでリンクする実物大ガンダム史上初のスペシャルイベント。開催日は7月14日、15日の2日間。ガンダム作品の BGM やレーザー演出で同時連動させる初の試みで、スケール感のある新演出が楽しめます。また、アニメ本編の前日談、プロローグが初公開されるイベントが7月14日、15日に開催されることが決定。その後、日本各地で開催されるガンダムネクストフューチャーのイベントでもプロローグが視聴できるそうです。ガンダムネクストフューチャーベースシリーズ。機動戦士ガンダム水星の魔女の展示を中心に、すべてのガンダムファンが楽しめるイベントを5つのエリアで開催します。ガンダムネクストフューチャーザ・ガンダムベースポップアップツアー。ガンプラを主体とした公式総合施設ガンダムベースの魅力を凝縮したポップアップイベント。旧会場で物販とともに機動戦士ガンダム水星の魔女の最新情報を紹介します。横浜ベイエリアではガンダムネクストフューチャー横浜ベースが7月16日から31日まで開催。横浜ランドマークタワーではガンダムエアリアルを再現した全高約7メートルのバルーン展示など楽しめるイベントが満載です。横浜ではスタンプラリーも開催予定です。またパルコでは夏から秋にかけて水星の魔女を中心にしたガンダムシリーズとコラボレーションし、7月1日から全国のパルコ店舗でキャンペーンを開催することを発表しました。 CM ではパルコのマスコットキャラパルコアラがアムロのごとくガンダムエアリアルに登場する場面が登場します。パルコの半期に一度の大セールグランバザールとタイアップし、プレゼント企画の実施や CM 展開が行われます。このほか日本各地でガンダムシリーズとファンがつながるイベントを全国のパルコ10店舗で実施され、パルコに出店する人気ブランドとガンダムのコラボレーションアイテムが登場。さらにバンダイスピリッツがガンダムやガンプラを通じてリサイクル活動を推進するガンダムリサイクル作戦が全国のパルコ15店舗で8月6日から実施されます。記念すべき令和初のガンダムテレビシリーズということで、とても大規模なイベントが展開します。かなり気合が入っている様子がわかります。機動戦士ガンダム水星の魔女を軸に全国各地でガンダム関連の様々なイベントが複合的に行われるこの夏、アニメ本編に向けて大きく盛り上がりそうですね。続報が出た時不安の面も多かったですが、始まるまでの憶測を考えるのが楽しい時間でもあります。まるでラプラスの箱のようです。今回は新情報の内容に驚いてだいぶ想像が盛り上がってしまい、個人の憶測と見解を言い過ぎたかもしれません。不安と言いつつも自分は新作を楽しみにしているんだなと思いました。以前上げた動画で様々な憶測のコメントが来て楽しかったので、また皆さんの意見をぜひ聞かせてください。機動戦士ガンダム水星の魔女は鉄血のオルフェンズ以来のガンダムテレビアニメシリーズです。MBS、TBS 系の日曜午後5時のアニメ枠日号で10月から放送される予定となっております。監督はヒソネとマソタンを手掛ける小林寛さん。シリーズ構成脚本はコードギアス、鋼鉄城のカバネリなど人気作を多数手掛ける大河内一郎さんが担当。新たに情報が公開され、今から放送が楽しみです。いろんな意見を見たり、こうして動画を作ることで次はどんな情報が公開されるのかとワクワクしている自分がいます。異端の作品であることは悪いことだけでなく、今までガンダムを見ていない層が注目してくれるかもしれません。続報が公開された際はまた動画にしようと思います。では今回の動画はこれで終わりです。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。